大変勇ましい音楽で始めました。こんにちは、ソンキャットヒロ歌猫ヒロ先生です。今日は大学への英語難関次第に挑戦、慶應義塾大学の第1回目として2023年小学部短文補充選択問題を扱います。担当はソンキャットヒロ歌猫ヒロ先生、英検1級プロの受験生指導講師をしています。よろしくお願いします。はい、では早速第1問です。次の英文1から7の空所に入る最も適切なものを選択肢1から4から選びなさい。はい、それでは今回は20秒時間を取りますので、その間に回答してみてください。どうぞ。はい、答えは2番 No sooner です。Due to the heavy storm, the power went out. No sooner had the blackout ended than the city lighting returned. 強い嵐のため停電になった。停電が終わったらすぐに街の明かりが戻ったという意味ですが、この問題のポイントは No sooner than 何々するとすぐにという表現にあります。No sooner は否定の副詞ですので、これを文頭に置いた場合、後ろは疑問文の形の統治が起こります。この問題でも最初の括弧の後 had the blackout ended 主語の the blackout 停電の前に had が前に出て疑問文の形の統治が起こっていることに注目しましょう。ですから否定の副詞表現である no sooner が入ります。しかも後半には than という非括球の後に来る than という言葉がありますので、やはり非括球を使った no sooner than という形が正解になります。No sooner の部分は had プラス過去分詞、過去完了になることが圧倒的に多いです。ここで例文を一つ挙げておきます。No sooner did he hear the news than he started to cry. 彼はその知らせを聞いた途端に泣き出した。この例文ではあえて過去形 did he hear あえて過去形で書いてありますが、この構文に関しては過去完了形が来ることが圧倒的に多いです。覚えておきましょう。他の選択肢を見てみましょう。1番目 as far as というのは何々する限り、後ろに SV が来たときは SV する限りという意味で使います。その他の意味としては、例えば as far as I know 私の知る限り She's not from Germany 彼女はドイツ出身ではない。その他 as far as の意味としては far が遠いという距離を意味するので、これと同じぐらいの距離、つまりどこどこまで、もしくは far は程度を表すこともあるので、こういう程度までという意味になります。例文を示します。She walked as far as 新宿。彼女は新宿まで歩いた。これは距離を表していますね。新宿までという意味で使っています。He went as far as to call you a hypocrite。彼は君のことを偽善者とまで言った。これは程度を表しています。君を偽善者と呼ぶ。その程度まで言ったということです。では次の選択肢3番です。Not until というのは何々してようやくという意味です。文字通りに訳せば点々点するまではないということなので、点々点してようやくという意味になるわけです。例文を示します。I didn't realize I had lost my wallet until I came home。 家に帰ってようやく財布をなくしたことに気がついた。家に帰るまで気がつかなかったということですね。この not until というのはよく強調構文で表されることが多く、このイコールのところで It was not until I came home that I realized I had lost my wallet という強調構文を示しました。私が財布をなくしたことに気がついたのはようやく家に帰ってからだったという意味になります。選択肢4番 right after というのは読んで字のごとくで、何々の後すぐにということですね。この right が after を強調しています。This was right after he married Joanna。 これは彼がジョアンナと結婚した直後のことだった。はい、では次の問題に行きましょう。 Question number 2。 ここでもまた20秒考えてください。どうぞ。はい、答えは
2番 hardly when が答えとなります。 Hardly had I left the office when the sun broke out from behind the clouds。 私がオフィスを出た途端に太陽が雲の影から現れた。 Hardly when というのは1番の問題と同様、何々するとすぐにという意味です。 Hardly は scarcely という言葉で代用できます。また when も before で代用ができるので hardly when, scarcely before, hardly before, scarcely when という表現が可能です。何々するとすぐにということです。はい、この hardly, scarcely もほとんどないという否定の副詞ですので、これが文頭にある場合、後ろは疑問文形の統治をします。例文を一つ示しましょう。 Hardly had I reached the bus stop when the bus closed its door。 バス停に着いたらすぐに、バス停に着いたと思ったらすぐにバスのドアが閉まったということですね。はい、では3番に行きましょう。ここでも20秒を取ります。20秒で足りない場合はどうぞ動画を止めて考えてください。スタート。はい、答えは will have won 1番になります。はい、She will have won the medal 3 times in a row at the Olympics if she wins next time. It's too bad that she will retire after those games. 次回彼女が優勝すればオリンピックで3回続けてメダルを取ったことになるだろう。その大会の後で彼女が引退するのはとても残念だということです。はい、ここでのポイントは will have 過去分詞、未来完了の形です。何々したことになるだろうという未来の経験、もしくは何々してしまっているだろうという未来の完了を表します。ちなみに選択肢の4番 would have won とすると、これは仮定法過去完了の形なんですね。仮定法過去完了というのは過去を表しますから、もしも過去に何々していれば勝っていただろうという意味になってしまいます。この would have won という形が仮定法過去完了の何々していただろうという帰結節になっている点に注意をしてください。問題文は if she wins next time という、if の後に現在時制が使われているので未来の内容を表しています。ですからこの4番、過去を表す4番は不正解となります。はい、では4番の問題です。はい、20秒どうぞスタート。はい、答えは3番 No matter です。はい、No matter how strongly Pat protested his dismissal, his deportation was finalized。 パットがどれだけ退去命令に強く抗議しても彼の国外追放が決定したということです。ポイントは No matter how プラス形容詞副詞 SV という形、どれだけ何々しようともという意味ですね。他の選択肢 according to, in terms of、refer to に関してはどれも後ろには名詞もしくは動名詞が来ます。注意しましょう。1番 according to 何々によれば、 in terms of 何々という点で、何々という点において、4番目 refer to 何々について述べる、参照するという意味です。はい、では question number 5、 20秒どうぞスタート。はい、答えは3番の place になります。I am often struck by how a social norm impacts medical culture and plays such a part in the way patients are treated and symptoms are investigated。 社会的な規範がいかに医療の文化に影響を与え、患者の治療や症状の検査法に大きな役割を果たしているかということに私はしばしば感銘を受けるという意味ですが、ここでのポイントは play a part、play a role in という表現です。何々について役割を演じるということですね。はい、play a part なので plays が
正解となります。ちなみに1番の選択肢 focus に関しては focus on という前置詞を伴って何々に集中する、もしくは focus プラス目的語プラス on で O を何々に集中させるという意味になります。どちらにしても前置詞が違いますので正解にはなりません。はい、question number 6。20秒どうぞ。スタート。はい、答えは1番の fulfilled になります。Yukiko had long aimed to write a book. When she finally fulfilled her dream, she was doubly thrilled to find that her work was a bestseller. ユキコは長い間本を書くことを目指していた。彼女がついに夢を達成したとき、自分の作品がベストセラーになったことを知って二重に興奮した。doubly というのは double の複詞形で二重にということです。はい、fulfill という言葉覚えておきましょう。あらかじめ設定されていた義務や約束、命令などを努力することによって果たす。前もって持っていた願望や夢などをこれも努力によって満たす、実現するという意味です。ちなみに選択肢 manage は何とかうまくする、管理するということです。よく manage to 不定詞で使うので覚えておきましょう。I managed to catch the last train。私はどうにか最終列車に乗ることができた。3番目 meet、 これも覚えておくべき用法ですが、必要要求義務などを満たす、それに応じるという意味です。努力によってそれに見合うということです。 This offer does not meet our requirement。 この申し出は我々の要求を満たさない。4番目 succeed を使うと、基本的には succeed in という前置詞を伴い何々に成功するという表現があります。 She succeeded in crossing the Pacific Ocean by boat。彼女はボートでの太平洋横断に成功した。ちなみにサクシードは受け継ぐ、継承するという意味もありますが、その場合は to という前置詞を用います。He succeeded to his father's business。 彼は父親の仕事の後を継いだという意味です。はい、question number 7。20秒どうぞ、スタート。はい、答えは4番の parallel。 Opportunity gaps in schools parallel other social gaps such as income gaps. It is impossible to discuss this kind of divide in educational opportunity without examining these other societal inequalities. 学校における機会の格差は他の社会的格差と並行して起こる。こうした他の社会的不平等を調べずに、この種の教育的機会における分断を論じるのは不可能だという意味になります。Parallel というのは匹敵する、並ぶ、並行する、類似するという意味です。ここでは括弧に入る動詞の前には Opportunity gaps in schools、 学校における機会の格差というのがあり、その後には Other societal gaps ということで他の社会的な格差ということで2つの格差が出てきます。ですから一番選択肢でぴったりくるのはこの2つが並行して起こると考えることでしょう。はい、他の選択肢も見てみます。1番 await は他動詞ですが、イコール wait for で何々を待つということです。I'm anxiously waiting your reply。 お返事を心からお待ちしています。2番目の channel は日本語でも言いますね、チャンネル。その他に水路や運河という意味もあります。You can hear English on Channel 1。 1チャンネルで英語を聞くことができる。3番目 Monitor。 これは日本語でもモニターするというのではないでしょうか。監視するという意味です。This small device monitors your heartbeat。 この小さな装置があなたの心拍を監視します。はい、いかがでしたか。慶応大学は日本でトップレベルの難関次第ですが、今日扱ったセクションの問題はきちんと勉強していればどこかで見たことがある問題ばかりだと思います。手を抜かずに基本の勉強をしっかりとしておきましょう。ご視聴ありがとうございました。